先ほど冒頭で話は言ったんですけども、戦車闘争というベトナム戦争の時代にあった相模原での戦い の今年50年ということで、ブックレットがですね、私たちが発行元ではなくて、一路相模原支局長が出資元になっている相模原地元地区研究センターの50年の資料、当時の資料を全て集積、全てじゃないですけど、できるだけ集積をして、後世に残したいという事業を行いました。で、それを少し座談会という活動で、その苦労話を戦車闘争の時代のことということを載せた本が出てました。1冊500円で、数に限りがありますので、もしよろしければ1冊500円でご購入ください。ベトナム戦争の時代、先ほども申し上げましたけども、現在のウクライナ戦争とは時代の背景も違って、ストレートに参考になる話ではないかもしれませんけども、ただ、大国が小さな国に向かって非人道兵器も含めて、攻撃をした結果、そういうことがかつてあったという貴重な記録ですので、もしよろしければご購入ください。よろしくお願いいたします。すいません、いらない原子力空母です。5月8日日曜日、母の日、1時30分エルミ公園集合して、パレードを行います。パレードは2時出発です。いらない原子力空母母の日パレード、未来に続く命のために平和の花を咲かせましょう。どうぞ皆さんご参加ください。チラシも持ってない方、どうぞここにありますので、お持ちになってください。あ、そう、じゃあちょっと4月2日のこと言ってみる。言ってください。ちょっと弾薬庫のことを、委員会資料、委員会やったとかさ、やってみて。できたら今ちょっと簡単に話してみて、感想でいいからね。近隣の住民の話もしてもいいし。レーガンが、予測過失の中で原子炉の修理作業を行っています。それでその結果として、おそらくですね、今のところ4月19日ぐらいに放射性廃棄物が運び出しをするというような情報がありますが、しかし必ずその伸びると思いますので、4月の末からその連休ぐらいにかけて、どこかで放射性廃棄物の搬出が行われると思います。で、その日はいろいろ抗議活動とか監視活動を行いつつ、市民に対しても宣伝活動を行いたいと思っていますので、よろしくお願いします。それからもう一つ、自衛隊の非常弾薬庫は残念ながらできてしまったんですが、今裏側弾薬庫で桟橋を作ってですね、それでその裏側弾薬庫から直接に輸出管に積み寄る作業をしようと、そういう計画が進められています。で、ちょうど原子力空母と同じように思いやり予算を使うので、横須賀市に港湾法の協議が出ています。で、それに対して我々は今許可をするなと言っているんですけれど、横須賀市は意外と頑張っていてですね、もう書類が出されてるから1ヶ月以上経ちますが、我々が言っているその弾薬の保安距離を桟橋が守っていないんじゃないかということについて、防衛に紹介をして、その回答が返ってこないということで、今まだ許可を出していません。非常に年度末ですから危ないと思いますが、頑張ってもらいたいと思うのと同時に、この保安距離というところでもう一つ言うのならば、裏側弾薬庫とですね、自衛隊のその作戦指令センターは非常にその500メーター以内の距離にあって、そもそもこれはその作ってしまったこと自体がその国内法違反なんじゃないかという問題もあると思いますので、この火薬の貯蔵とか、それから積み下ろしについての保安距離というものを、ちょっと国内法をもうちょっときちんと検討する必要があるなと思っていますので、皆さんもちょっとこの点にご注目ください。ちょっと関連情報なんですけど、放射性廃棄物の話と必ずありますけどが、ただ残念ながらまだね、はっきりした品種が分からないので、
まあ、もしも平和センターはもちろんこういうことをやりますけど、もし情報がありましたらぜひお知らせをお願いいたします。毎年恒例の防衛予算のパンフレットを作りました。オールカラーで300円です。興味のある方はぜひお買い求めください。よろしくお願いします。イベントのお知らせ3つあります。ですね、1つは4月9日から4月22日まで塩入りのサポートセンターで横須賀の核施設という展示をパネル展でやります。でこれは3月の初めにですね、15日から22日にやったものの、もう一度場所替えなんですけども、その中で初期の展示の時にいくつかもう少しこうしたらいいよっていうアイデアももらいましたので、それを増加させたいと思います。主に原子力空母の危険性と、で今平さんが言った4月から5月にかけてやる放射性廃棄物の排出の問題のパネルを少し追加しようと思ってますので、4月9日から22日まで、もし時間があったら見に来てください。それともう一つは映画界のお知らせで2つあります。4月10日にこのグレータ・トゥーンベルさんのドキュメンタリー映画を塩入りの芸術劇場の小さいホールの方でやります。これチケットを僕とか後藤さん持ってますので、もしいらっしゃる方は言ってください。それともう一つはその翌週4月の16日なんですけど、これ文化会館ですけども、東京大空襲のことを扱った映画です。もう亡くなりましたけど巨匠と言われた岩井忠さんが1991年に作った映画で、これ原作の早乙女和元さん自身がいらっしゃいますので、これも見逃せないと思いますので、ぜひとも、これは私チケット持ってませんけど、品川文化堂さんとか先ほどお配りしたチラシのご案内のところに書いてありますので、ぜひご利用ください。自衛隊、ミサイル弾薬庫のことについてですけど、今度4月2日に、ま、定例会をやります。JR 田浦駅降りて海側の方に、降りたところで13時15で15時から長浦コミュニティセンターで定例会を行います。あとそう、この前小室さんと根木さんの常任委員会に行った時の感想とか、私がアウトリーチの町内会の人たちにいろいろ聞いた話とかのことを話したいと思います。以上です。日米軍事同盟反対します。頼りまだ家庭号329号家庭号に来られています。今の総務常任委員会での小室さんと根岸さんの質問に関して質問と回答についても載ってますが、それとですね、今日は英語のボードを久しぶりに新しく作ったんですけれども、このロシアのウクライナ軍事侵攻に、これは社さんが翻訳してくれました。本当はオール大文字で書くのがトレンドなんだ、そういうこともおっしゃりました。もう一つの方はその大文字トレンドの文字で書いたんだけども、ちょっと文字が多いので小文字にしちゃったんだけど、素晴らしい。いるもう一つですけれども、ファイルの一番後ろのページに、4月の3日産業交流クラスターで1時半から今日の日の学習会っていうのを横須賀平和委員会と神奈川平和委員会の共催で、開催します。私がなぜか講師です。平和委員会の方に呼ばれるのは本当に過去にあったかどうか思い出すのも大変ぐらいなんですけれども、いつも空母化の話をしますので、ぜひ参加をしてください。4月3日です。あ、はい、あ
野さん。今月、ちょっと時間を間違えましたけれども、来月も4時集合、4時半出発ですので、話した方がいいですか。どうもありがとうございます。いや、終わんない。ちょっと待ってください。高野さん、どうぞ、前。ちょっと、でも、自己紹介だけ。初めて参加した方がいますので、挨拶お願いします。皆様はじめましての方が多いかなと思います。私は、高野聡と申します。2010年から韓国に11年間ぐらい住んでいたんですけれども、去年の末に帰国して、横須賀に戻ってきました。横須賀の運動にはずっと関わりたいと思っていたんですけれども、拠点が韓国にあったために、今まで参加できなかったんですけれども、これから積極的に参加していきたいと思います。皆さんも多分この運動をやっていればご存知だとは思うんですけれども、原子力資料情報室という脱原発団体があるんですけれども、そこで先月2月から活動をしています。ですので、原子力空母の問題もありますし、新規の石炭火力の問題とかもありますけれども、そういう社会問題が山積みのこの横須賀で、その地に足をつけてオーガナイズをしながらどんどん運動を盛り上げていきたいなと、その一助になればいいかなというふうに思っています。これからどうぞよろしくお願いします。ありがとうございます。浜崎さんの仲間いいですか。いいですか、はい、じゃあ終わりにしたいと思います。早めに。どうも皆さんお疲れ様です。ちょっと日曜日に最後の日曜日ってほとんど休みじゃなかったので、なかなか来れなかったので、わかんないですけど2年ぶりぐらいだと思います。それで、活動はちょっと一つ難民とかとも関係あることで、ちょっと私が活動を新たにここ2年間でしてたことでちょっと紹介したいと思います。あと、ここにもいらっしゃるんですけど、今横須賀人権のことっていうことを私考えていったら、一応ホームレスの方を、支援をしています。で、横須賀市内に一応シェルターを設けてまして、それで、こちらにいる方にも声かけして支援をするっていうのをしてるんですけど、あともう一つ入管をから仮放免された人も、部屋が空いていれば受け入れるっていうのをやってまして、今、映画だと今度、牛久っていう映画が今度、シネマリーで公開されますけど、牛久で、入管で入れられた人のインタビューを、潜入捜査という形で撮影した映画です。よかったら見ていただきたいんですけど、その牛久から、その映画には出てないんですけど、牛久を仮放免される方を今受け入れ準備中っていう感じで、横須賀の方で引き受けたいっていうことをしていますので、お金全く持ってないので、身近な人から寄付を集めてもらったりとか、って感じをしてます。やっぱりで難民ってことを考えてた時に、全然難民認定で召しない日本がですね、ウクライナの紛争においては今受け入れようとかって言ってて、難民と避難民を分けて、これまでの人は難民だったらあんまり認定しない、ウクライナの人からは避難民だということで今認定しようみたいな、そういう感じがあって、そこでも区分けというかな、人を私は差別だと思いますけども、差別していくっていうのもあると思うので問題だと考えていますので、はい、このようなことをいろいろお願いいたします。以上です。はい、いいですか。じゃあ終わります。来月もよろしくお願いします。